皆さん、こんにちは。顔ヨガインストラクターのソラです。はい。今日は皆さんに顔ヨガを教えていきたいと思うんですけど、目の下のたるみとかクマとか、ちょっと疲れが出てくると疲れが現れやすいパーツの顔ヨガを教えていきたいと思います。目の下のたるみ解消ですね。2つポーズを紹介したいと思います。1つ目は双眼鏡のポーズになります。ここは眼輪筋を鍛えて、使っていきます。こんなポーズになるので皆さん見ててください。この手の中にしてることはこの動きです。ポイントを今からお教えします。この手の意味は、目を大きくした時に眉毛が上がって額にシワが寄りやすいので予防になって使います。額をアイロンがけするようにズルズルって下に押さえる感じ。この間に縦じわも防ぎたいので、下に行ったら眉毛を少し両側に引っ張ります。で、親指を鼻の隣に軽く置きます。人差し指で少し力を与えている形です。で、この目の動きなんですけど、目は、顔はまっすぐ。目だけ15度上に一点見つめます。一点見つめたら、細くします。こう、ブルブルブルっていうポイントがあるので、そこをぜひ探しながらやってみてください。で、そこから大きくします。空は目がちっちゃくて大きくしてるつもりで大きく見えないかもしれないんですけど、眉毛を上げないで皆さんぜひ大きくすることを意識してください。で、そこから。で、広げます。こんな感じで3回ぐらいやってみてください。手はちゃんとしっかり最後まで力を入れてやることを意識してください。2番目のポーズですね。これも眼輪筋を使ったポーズになります。ポーズの名前は目ワイパーになります。こんなポーズになります。こんな動きになります。目がちっちゃいから見えてますか？何をやるかっていうと、まっすぐ座って、顔もまっすぐです。目だけ動かす。じゃあ、まずこの左から始まって、で、視線は落としすぎないのがポイントです。視線は少し斜め上意識して、で、そこから目の上まぶたをワイパーする感じで、右側で、こんな感じで。車のワイパーをイメージしてやってください。で、この目のポーズやってると皆さん呼吸をし忘れてしまうので、無呼吸にならないように気をつけて、鼻から吸って鼻から吐いてっていう、呼吸も意識しながらやってください。目ワイパーのポーズもう一度やりますので、皆さん一緒にやってみてください。はい。じゃあ、双眼鏡のポーズと目ワイパーのポーズで、目の下のたるみ解消と若々しいイメージを手に入れていただければと思います。これからもたくさん動画アップしていきますので、皆さんチャンネル登録といいねとコメントお待ちしております。よろしくお願いします。